はい、皆さんどうもこんにちは、みたです。今日はね、ちょっと変わった動画になるんですけども、先日僕がアップしたこちらの動画、横綱白鵬がオリンピック観戦で芝田山候補部長ブチギレというね、こういう動画を上げたんですけども、まあこちらがね、なんか僕の思った以上に皆さんに見てもらってて、まあ、それはありがたいんですけども、現在、8月17日現在で、3万2000回ほどね、再生されているわけなんですが、まあこれがどういう問題かっていうのは、この動画を見てもらえばわかるんですけども、まあ簡単に言えばね、横綱白鵬がオリンピックの現場にいたと。まあそれに対して、芝田山候補部長をブチ切れてましたと。まあでもそれってどうなのみたいな、本当はどうなのみたいなものを、まあ僕なりにちょっと情報を収集して、まあまとめたみたいな動画なんですけども、まあ、高評価241。まあ、低評価41と、まあまあどちらもね、僕のチャンネルにしてはかなりたくさんの数をもらえて、まあありがたいと、そういう話なんですよね。まあ、やっぱね、この問題ちらほら来るだろうなと思ってたんですけどね、やっぱりきつい言葉で白鵬、横綱白鵬をディスっていたり、まあそういうコメントが結構あるんですよね。まあたまにね、僕自身に対しての罵詈雑言もあるんですけども、それよりやっぱね、圧倒的にね、横綱に対してのまあアンチ的なコメントがもう本当に多い。まあ現時点でこの動画に対しては105件のね、コメントが寄せられているわけなんですが、ちょっとね、その中のね、一部をね、紹介したいとね、思います。白鵬は基本的に協会も日本人もバカにしてるんだと思う。これを好機と捉えれば白鵬を退職に追い込めるかな。マジいらない。まあ僕はあんまり賛同できない意見ですけど、こういうのもありますね。ガイドライン違反じゃないの？だったら朝乃山以上の処分が待ってます。なんか見てんのかな、これ動画。動画見ずに書いてない？このコメントっていうのもあります。白鵬許さん、逮捕しろ。いや、これは 逮捕しろはおかしくねえかと思いますけどね。別犯罪を犯したわけじゃないのに、本当に恐ろしいですね。こういう考えの人。横綱としてじゃなくて、人として失格だろうよ。この人として失格をね、ネットに悪口書き込んでる人が言うっていう、まあそういう、まあ、なんていうんだろうな。まあ、そういう面白い現象が起こってたりもしますね。早く白鵬を引退させてください。歴代横綱に申し訳ございません。今の日本を象徴してます。歴史が変えられます。というね。もうどの目線で、どの目線で申してるのみたいな人もいますね。だから誰みたいな、歴代横綱の管轄者かなみたいな、そういう方からのコメントもあります。今度の騒動は暴行事件か。おい、いずれにしろ刑務所に入るやろ。というね、これは確実に俺の動画見てねえなと思いましたね。暴行事件でもないし、刑務所に入るの問題もないし、なんかタイトルでもね、オリンピック観戦っつってのはね、暴行事件かっていう、もういろいろとね、錯乱してる、そういうコメントもありましたね。そして最後はこんなの。永久追放以外ありえない。絶対に許すな。そういう厳しい社会作りたいのかな。まあ俺はそういうの嫌だけど、まあこういう厳しい社会を作りたい人もいるんだろうな。と、まあこんな感じで、たくさんのね、まあ罵詈雑言があるわけなんですけども、今日は、こういうことを、言ってる人ってどういう層なんだろうってね、気になったんですよね。まあ YouTube っていうのはアナリティクスっていう、その動画一つ一つをね、こう分析できるツールがあって、まあそれでどういう視聴者が見てるの、どういう性別、どこの国の人、何歳以上みたいなのがあるんで、そちらを見たらね、まあ、なんともう驚愕の事実というか、まあちょっと予想してたけど、ああなるほどみたいな、ここまでかみたいな事実があったんで、それをね、シェアしていきたいと思います。はい、こちらチャンネル登録者の総再生時間、これを見ていただくと、まあ、僕のね、さっきの動画3万2000回ぐらい再生されてるって言ったんですけども、これね、僕のチャンネル登録者見ている数 3.9%、 非常に少ない。非常に少ないというか、まあ登録者が見てる割合がね、少ないってことで、ほとんどは僕のチャンネルを登録してない、まあ、よそから来た人が見ていると、96%も。これがね、まあ、なかなかね、興味深いなと思いましたね。
僕のチャンネル登録者現在、まあ、4,500、600ぐらいなんですけども、まあ、その方が全員がね見てるとは思わないんですが、まあ、もし全員が見てたとしたら、まあ、3万2000回のうち、まあ、4500人が見るんで、まあ、10% 以上はね登録者になるはずなんですよね、本来なら。でも全然 4% 以下ということで、まあこれはどういうことかというと、僕のねチャンネル登録者、僕は本当相撲の話しかしないんで、やっぱ相撲ファンが多いと思うんですよね。結構コアめな話も多いんで、コアな相撲ファンが多いんだと思うんですけども、そういう方はオリンピックの件に対しては、まあ、あまり興味を持っていないんだなっていうのがね分かりますね。相撲界不祥事って言ったらあれですけど多くて、でもその中でもねこの件は、まあ、日常的に相撲を見てるファンの人からしたら、まあ、あんまりその興味ないことなのかなって思いますね。逆に未登録者 96.1%、 ここの大部分の人っていうのは、まあ、どういう人か分かんないですけども、僕の登録者に比べたらやっぱり相撲のよく見ている層ではないと思うんですよね。やっぱり僕のチャンネルを登録してまで見てくれてる人の方が普段から相撲っていうものに興味、アンテナを張ってると思うんで、まあ、ライトな層比較的の方がこういうスキャンダルに対しては、まあ、非常に関心を持っているって考えてもいいんじゃないかなと思いましたね。まあ、年齢と性別、これね男性女性、まあ、この比率はまあ大体こんなもんですよね。僕のチャンネル自体こんなもんなんで、まあ男性の方がね多いっていうのは分かります。相撲っていうのはまあそうは言っても男性の方がね興味持ってる割合多いと思うんですよね、僕の勝手な感覚なんですけど。まあこれはいいとして、まあ驚いたのはねここですよね。年齢層こう見てください。65歳以上 57.7%、 55歳から64歳 21.1%、 45歳から54歳12.5% ということで、このね比較的まあ年齢の高めな層がほとんどを占めていると、こういうことなんですよね。特に65歳以上は 57.7% ということで、ほとんどですよね、ほとんどをこの層がまあ占めていると、そういうわけなんですね。そしてこの45歳から65歳以上の割合足すとなんとね 91.3% ということで、ほとんど見てる人は45歳以上の、まあ言ったら中年以降の、中年からまあ老人と、そういう人になると。そしてさらに男性。逆に若年層、13歳から17歳 0.2%、18から24 1.5、25から34 2.3、35から40も 4.7 ということで、ここはね、10% 以下なんだね。若い人ほどあんま興味ないんだね、相撲ってね。まあ相撲というか、この問題に対して僕の他の動画はね割とまあばらけたりするんですよね。やっぱ僕と同じようなこの辺の世代っていうのが一番のボリュームゾーンになったりするんですけど、他の動画だとね、やっぱ中年以降の人は白鵬さん嫌いな人多いんだね。やっぱ昔は良かったみたいになっちゃうのかな、まあ、昔もね横綱のスキャンダルっていうのはいっぱいあるわけなんですが、つまり何が言いたいかというと、白鵬アンチ大体45歳以上の男性というね、そういう結果が、まあ、出てしまいました。はい、該当する人心当たりあるでしょうか、ね、だからなんだって話なんですけど、まあそれだけなんですけどね、この動画の趣旨っていうのは。まあね僕自身もね白鵬さんに対してはまあ全部が全部いいと思ってるわけでもないし、全部が全部悪いと思ってるわけでもなくて、非常にね、まあ、素晴らしい活動もされてる方でもありますね。発行会とか開いたりとか。まあただね、土俵上での、まあ先場所のね、エルボーだったりとか、なんちゃらかんちゃらは、まあこれはちょっと違うんじゃないのって思うことも多々あります。まあだからってね、その人間的に嫌いになるみたいなことは、まあないですけど、まあこういう人もね、いるんだなぐらいに思っておきます。ということでね、今日は横綱白鵬のアンチ大体
45歳以上の男性という説が立証されたので、これをシェアしておきます。はい、ということで今日は終わり。アディオス。